終わりなき肉体改造部。それにしてもあの花沢という男、惜しい出会いをした。今度奴に会う時は敵同士ではなく同じ筋肉の探求者として共に汗を流したいものだな。熊川、なかなか攻めてるじゃないか。特にその硬い三頭筋、見事なものだぞ。やだな部長、俺の硬い三頭筋なんて山村の脊柱起立筋に比べれば可愛いもんだ。あそこまで必要に脊柱起立筋をいじめ抜くなんてなかなかできることじゃない。だよな山村。嬉しいこと言ってくれるじゃないか熊川。でも志村の前腕筋にかける情熱も相当なもんだぞ。ただでさえ鍛えにくい前腕筋をあれだけパンプアップできるとはな。特にあの異様に発達した上等側手渾身筋なんてまるで芸術品だ。なあ志村。よく気づいてくれたな山村。確かに俺は超等速手根伸筋だけは誰にも負けない自信がある。でも佐川の僧帽筋と強鎖乳突筋を見てみろよ。まるで首の化け物だ。芸術品ってのはああいうことを言うんじゃないのか。そうだろう佐川。俺なんてまだまだっすよ志村先輩。やっぱり一番は部長じゃないですか。あれだけまんべんなく鍛えておきながら、その上さらに肩甲下筋や菱形筋、円回内筋に腸腰筋まで鍛えようなんて。そうでしょう部長。当然だ、我々の肉体改造に終わりはない。部長。よっしゃラスト、スクワット100本いくぞ。おお行くかい。ファイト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 。トメの奥の手。どこにいるのかしら超能力者って。そんな簡単に見つかるわけないですよ。トメさんが探してるテレパシー使いだって本当にいるかどうか。あのね、鉄アレイを空中に飛ばす人だって普通はいないのよ。モブ君にとってはそれが当たり前であることのように、テレパシーが使える人にはそれが当たり前かもしれないでしょ。私が可愛くて頭がいいのも生まれつきで当たり前のように。そういうのはいいです。世界を見る視点っていうのは人それぞれで微妙に違うのよ。ああ。それにしても暇ね。そうだモブ君、しりとりやらない？いいですけど。最初はテレパシーのイから。イ、いなり寿司。シー、瞬間移動。あの、近いです。いいからほら、続けて続けて。ウジキンとき。渋いわね。じゃあ気功術。スミレ。霊能力。クッパ。パイロキネシス。すどう、何も変化ない？変化って？おかしいわね。サブリミナル効果で超能力者を見つけやすくなると思ったのに。何ですかそれ。まあいいから続けましょう。モブ君の番よ。すからね。スイカ。カラパイヤ。アイス。ねえ、お腹減らない？いえ、別に。おかしいわね。さっき昼ご飯食べたばっかりなのに。でも我慢できない。ちょっとアイス買ってくる。頂上決戦。黒頭中をぶっ倒したことで潮中は一気に勢力を拡大した。こりゃてっぺん取る日も近いな。甘すぎますよ天下さん。あれ以降
他校の奴らが続々と天下取りに名乗りを上げてますからね。どういうことだ山崎。噂によればあの味噌中の藤がついに動き出したようです。小学生の頃すでに2メートルを超えていたと言われる化け物で、ついたあだ名が狂信兵。今じゃ歩くだけで人が吹っ飛ぶって話ですよ。富士か。コンクリートをも砕くというやつのデコピンはまさに殺人級万事キュースだな。ん？いやまあ、そうっすね。ただもう一人、当番じゃん中の新番長にして黒金流四十八冊剣の使い手剣崎って大物がいますよ。四十八冊剣とはその名の通り48の必殺技を持つ最強の剣法。やつの前では熊でさえ死んだふりをするという恐ろしい男です。剣崎か。30人抜きを達成して番長にのし上がった話は聞いていたが、まさかそこまでとはな。百聞は一見にしかずだ。そういう話なら俺も聞きましたよ。聞かせろカーダ。黒いマスクがトレードマークの小宇宙番長、通称ピラニアの番台。手段を選ばない卑劣な性格で、マスクの下には剣山のように鋭い差し歯を仕込んでるって噂です。噛みつかれたら最後、ただじゃすみませんよ。飼い犬に手を噛まれるってやつか。はい。でもさらに手強いのが魔夜中のゴズです。またの名を爆弾低気圧。とにかく常にイライラしてる野郎で、ひとたび切れると敵味方関係なく暴れ回り、血の雨を降らせるとか。立ちの悪い野郎だ。なんか焼け石に水をぶっかけるような作戦を考えねえとな。天賀さん、大事なやつを忘れてませんか。まだいるのか鳥海。メンツ宇宙番長、通称エロ本コレクターの赤木。見た目通りのスケベ野郎で、やつがメンツ宇宙を収めて以来、町の本屋からエロ本が消滅したって話ですよ。上等じゃねえか。誰が相手だろうと、この鬼の天賀がまとめてぶっ潰す。とっとと戦を始めようぜ。だったら兵隊を50、いや100はかき集めないと。ルイは友を呼ぶだ。忘れたのか。こっちにはあのテルをぶっ倒した無敵艦隊の裏番がついてるってことをな。いつから裏番とダチになったんすか。てかさっきから気になってたんすけど、言葉座の使い方全部間違ってますよ。無敵艦隊もおかしくね。一人だし。しょうがねえだろ、天賀さんバカなんだから。おにゃーっすー。わたけさー。